あ。大丈夫ですか。足りますか。フォーク好き本番で。あ、すいません。はい、どうも皆さんおはようございます。コスケでございます。アットパンソン、はい、本日ですね、あと1分で、ポケモンの世界大会 WCS、始まるんですけれども、3日間、まあ、レポーターというかなんていうか、まあ、いろいろ皆さんとお話をしながら、楽しくやっていきたいと思いますので、よかったら、よろしくお願いいたします。はい、ということでもう開会式が今まさに始まらんとしてるんですけれども、会場の方は、まあ、大会の方もね、何時くらいかな、 1時間くらい経ってからかなのかな、スタートしますと思いますので、世界レベルの、ポケモンバトルをですね、見ていて楽しんでいただければなと思います。まあ、僕も楽しもうというか、僕が楽しもう僕結構本当に楽しもうと思ってますので、はい、よろしくお願いいたします。それではもう、開会式が始まりますので、画面の方をお願いします。やばい、生きてますか。Ladies and gentlemen, please take your seats. The 2015 Pokemon World Championships are about to begin.
Ladies and gentlemen, please give a warm welcome to the 2015 Pokemon World Championships host, Jonathan Indovino. Good morning, bonjour, guten morgen, dobrano, bon dia, and ohio. To all of our competitors and those joining us around the world via live streaming, it is my great honor and privilege to welcome you to Boston, home to this year's Pokemon World Championships. Congratulations to all of you for an exceptional year of play. You have battled and earned your spot to compete for the title of Pokemon World Champion. Pokemon embraces adventure, fair play, and celebrating strengths and talents that aren't always visible to the naked eye. I'm so proud to be a part of this community, and I'm so excited to see what's going to happen this weekend. This is the 12th Pokemon World Championships, with players from 38 countries getting ready to battle. You and your supporters all deserve a huge hand just for being here. Before we begin, we have a special announcement to make. Please put your hands together and welcome to the stage Mr. Tsunekazu Ishihara, President and CEO of the Pokemon Company. Thank you very much. これまでワールドチャンピオンシップスでは熱心なファンの皆さんのために楽しい発表をしてきました。So the last couple of years at Worlds, we've been able to make some exciting announcements for all of our passionate fans. 今年もですね、同じくエキサイティングなニュースを発表したいと思います。And this year as well, I have some exciting news to share with you. まずは、このビデオをお楽しみください。で、その後、スペシャルゲストに登場していただいて、お話を伺いたいと思います。So first I'd like you to take a look at a video we're about to show, and then after that we'll bring on some special guests to tell you more. どうぞ。いかがでしたか ？Wii U 版ポッケンの登場です。So that's Pokken coming to the Wii U. それでは、このポッケンを作ったバンダイナムコの原田さんと、
星野さんに登壇していただいて、このゲームについてもう少しお話を伺いたいと思います。So I'd like to bring onto stage the creators from Bandai Namco, Mr. Harada and Mr. Hoshino, to tell you more.はい、石原さん、ご紹介ありがとうございます。そして、ポケモンプレイヤーの皆さん、こんにちは。Thank you, Mr. Ishihara, and hello, players!、今日は皆さんのような、非常に熱くてですね、非常にコアな、ポケモンコミュニティの方々に、この新しい Wii U のゲームを発表することができて、非常に嬉しいです。So I'm really happy to be here today to announce this new Wii U game to all of you passionate and hardcore Pokemon fans.ありがとうございます。2016年のこの春に、ワールドワイドで発売になる、このゲームですけども、今のところ開発非常に順調に進んでいます。So we're planning to release the game in 2016 spring worldwide, and the development of the game is going really well.実は私はポケモンの大ファンで、昨年と一昨年はプレイヤーとして世界大会の LCK に参加しました。Actually, I'm also a really big Pokemon fan, and I've participated in the LCQ at Worlds the last 2 years.今回は参加できなくて残念ですが、ここにいるポケモンファンの仲間たちにこのビッグニュースを届けることができて、私自身とても嬉しいです。So unfortunately, I can't play this year, but I'm really happy to be here to share this big news with all of my fellow fans. はい、このポケンなんですけども、このバンダイナムコがですね、鉄拳シリーズで、培ってきたこの対戦アクションゲームのノウハウというものを、まあ、ふんだんにこう注ぎ込んで、全くこう新しいポケモンのバトルを実現しています。So with Pokken, we've really taken all of the know-how that we've cultivated over the years with the Tekken series, poured it into the game to create an all-new type of Pokemon battle. 全てのポケモンファンはもちろん、誰もが気軽にプレイできる一方で、奥深いバトルシステムを楽しむゲームです。So of course we've made the game with Pokemon fans in mind, first and foremost, but anyone can really pick up and play the game, and at the same time, it features a really deep battle system. ぜひご愛情いただいている皆さんには、まずこの会場に設置しているアーケード版で体験してみてください。So for all of you here at Worlds, we've actually brought the arcade version of the game for you all to come and play. So I hope you give it a try.今日はですね、皆さん盛り上げていただいて、そして歓迎していただいて、どうもありがとうございます。それではこの大会の方、皆さん頑張ってください。So thank you for welcoming us today, and I wish you all luck in the tournament.Good luck. Thank you, Mr. Harada and Mr. Hoshino. That was incredible. Well, I know you guys are all excited to start playing. So players, get ready to battle.For those of you at home, competitions will be streamed all weekend long on Pokemon.com and Twitch.tv. The 2015 Pokemon World Championships are about to begin. Good luck, everybody!
出た時にね、なんかそのポッケンって日本でしかないんですよね、確か。だから海外でもそのやって出してくれよみたいな要望が非常に強かったらしくてですね、Wii U で出てすごく歓声がね、さっきビビったんですけど、ちょっと星野さんめっちゃ緊張してましたね、あと。はい、ということで、ここの大会なんですけれども、まあ、ポケモンバトルと普通にですね、まあ、ダブルバトルですねと、カードポケモンカードの、TCG の、トーナメント両方行われるんですけれども、この番組では、まあ、基本的に、あれそうそうそうポケモンバトルの方なんです。で、デイ1本日1日目なんですけれども、当日参加ですね、当日参加、世界の各国から、まあ、日本からも、30人ぐらいかな、来ていらしてですね、デイ2基本的にその、まあ、本戦というかですね、明日行われるのがデイ2で本戦になるんですけども、そこに出れるのはもう各国上位2人ぐらいになってるんですよ、確か。なので本日は、まあ、その本戦出場をかけた、まあ、何百人来るのかわからないんですけれども、まあ、上位30人40人が、まあ、上位だけが突破できるという、まあ、狭き門を争っての、戦いが行われるわけなんですけれども、そこのご様子を、お届けしていこうかなと、思っております。はい、それで今は、まあ、大会の準備ですねが行われているので、まあ、もうしばらくしないと、バトルの方は始まらないのかなと思うんですけれども、はい、あ、声近いですかね、あ、聞こえますか、うるさい。いや、僕はね、ダブルやあんまりやったことがなくて、なんだっけ、あそこ幕張メッセで以前あった時、イベントがその時でちょっとダブルを練習したんですけど、それ以外だと僕シングルのレートがだいたいオメガルビーアルファサファイアの時で1800ぐらいですね。はい、2000ちょっと目指して頑張ってたんですけど、ちょっと挫折しました、1800で。はい、いや、ちょっとね、それ以上になってくるとやっぱりレベルがもう1900とか2000の人はちょっとね、持ってるなんか結構やっぱり組み合わせがね、やっぱすごいね、ちゃんとこうその現環境を理解した上でそれに刺さってくるポケモンをしっかりね、使ってくるんで、ちょっと勝てないですね。はい、よいしょ。レートはね、何使ってたかな、あの時ちょうどオメガルビアルファサファイアがねちょうど出たばっかりぐらいの時にやってたので、環境としては XY の環境のそのまま転用したり、まあ、流用したので、まあ僕エース基本的にガブリアスが好きだったので、まあ今だったらねちょっとガブリアス、まあ今でも使えますけど、まあガブリアスエースにして、まあ残りはまあよくあるやつですよ、よくあるので挟んだりしてたんですけど、いやー、もうちょっとねレートで2000ってやっぱりすごいんだなって。シングルもダブルも、ただ今回はダブルなので、でもダブルはね、ダブルでやっぱり頭の使い方というか戦略が全然違うじゃないですかね。もう分かった、合ってるから、みんな合ってるから、うん、そうだね、ランドルスの威嚇とかね、非常に日本の予選でも決勝戦で、ホナミ君と大森君だったかな、が対戦した時はもうほぼほぼね手持ちが似ていて、なんかコメントも、あ、結論パかみたいなとかたくさんね流れてましたけれども、まあ、そうだね、ランドロスとか、まあ、ヒードラン、クレセリアとか、まあ、その辺が非常に多く見られるんじゃないかなと、思います。まあ、メガ枠としては、まあ、やはりガルーラと、
まあ、昨日ね、あのその優勝された優勝者と1位と2位の、ホナミ君と大森君っていう方にですね、お話を伺ったんですけど、最近だとサーナイトが非常にあのメガ進化枠だと、まあ、来てるというねお話も聞けたんですけど、まあどうなんでしょうね。ただやっぱり、国によって違ったりするのかなとか思いますので、傾向とかあったらちょっと気に、まあ、皆さん見ててね、僕よりも詳しい方たくさんいらっしゃると思いますので、僕もコメントとかを見てお勉強したいなと思います。で、本日ですね、途中お時間があればというか、ゲストで、日本の代表のホナミ君と大森君両名に来ていただけるということにちょっとなったので、まあ、よかったらね見てくださる方、まあ、5000円をいただいたりとか、まあ、そういうトッププレイヤーの視点からでの、ご意見とかね、お話を多分聞けるんじゃないかなと思いますので、お楽しみに。まあ、あと持ち物とかねすごい気になるよね。うん、今年はね、今年はねっていうか去年は、使えるポケモンにちょっとね若干縛りがあって、まあ、パチリスがなんかあの環境で謎にこう謎にじゃないんだけど、まあ、すごい無双してね刺さったわけなんですけど、今年はどうなんだろうね。逆に縛りがない分、逆になんかやっぱり使うポケモンっていうのは似通ってくるんじゃないかなと。多分縛りがないとやっぱり使えるポケモンっていうのはねよりこう狭まっちゃうんじゃないかなと。どうなんだろうね。まあそうだよ、なんか結構僕もやっぱり、あそうだね、やっぱり順天祭りになりそうだよねランボルクレセリア、あとは、まあ、さ大体その辺、あとヒードラとかその辺を軸にして、こうあとはね型だよね、どういう育て方をしてあるのかとか、どういう、あちなみになんですけど、今回なんですけど、僕ですね、あの産地あるじゃないですか、3つの数字ね、OK らしいんで OK OK どっちでもいいみたいな感じですか。まあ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 、ほのめかしながらねやっていいのか、3つの数字ねまあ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 、皆さんもね割とご自由にコメントしていただいて、まあ、僕も割とフランクに、拾っていければなと思います。まあ、なんて言ったって3日ありますからね3日ありますから、はい。そう3日あるんだよ今日は、さっきも言ったんですけれども、あの現地予選というか、まあ、すごいんですよ。当日予選なんですけれども、明日の本戦に進むための、ただ当日、あ皆さん皆さんよろ、まあ、あの目の前にですね増田さんがいらっしゃったんですけどひと言、増田さんなんか一言いただけます？はい、少々お待ちください。皆さんこんにちはっていうかこんばんはだ、いよいよ始まりまして、バンナムさんからいいニュースももらいましたんで、今年も、まあ、日本の方が
優勝するように皆さんぜひ応援してください。じゃあそれでは いやまあね、増田さん見れたらちょっと安心しますよね、正直。なんか僕もなんか目の前に増田さんが来たらすごくなんか安心しちゃって、なんか僕ポケモンのお仕事を初めてやらせていただいたのは10月からだったんですけど、去年の増田さんを初めて見た時、お会いした時なんですけど、なんか謎の親近感と緊張感があって、なんかこう勝手に知ってるわけじゃないですか、こっちは一方的に十数年前からね。多分皆さんもね、なんかよポケモン非常に昔からやってらっしゃる方、増田さんあったらなんか同じような感覚になるんじゃないかなと思うんですけど、そうそう、なんか準備整ってきてるのかな。なんかですね、この放送ブースの前にも非常に人だかりがなんか徐々に出てきてできていてですね、こう目がねガンガン光るのはね、目の前に超ちっちゃ小型のライトがガンってこう来てるからなんですよ。どうなんだろう、ちょっと待ってくださいね、試合どうなんだろう。あ、まだかな。でも席に座ってらすプレイヤーさん結構ですね、何人かちらほらと出てきてるので、お前結構コメ見てるんだなって、見るよそりゃ。メガ進化するポケモンだとね、一番好きなのはね、僕メガボーマンダが好きですね。やっぱあの捨て身とか敗北を覚えたりとか、あの両頭にできたりとかね、でモコってどういう意味なの。あ、予選に切り替えます、ぜひ。こうやって生きるんですか。なんかね、僕ねあんまり詳細知らないですよね。Strategy at pokemon.com/strategy. Good luck. Hey, Pokemon fans, I hope you guys just enjoyed that video on, I think, how to kind of get into the video game. これ、これ入ってないですよね。Showing some of the things to new players. これ入ってないですよ、今。They might not know about. 入ってる？マジか。今日ずっと入ってる。え、マジで？え？ごめんなさい、不用意な発言してるかもしれないですけど。ごめんなさい、不用意な発言してるかもしれないですけど。マジか。ごめんなさい、不用意な発言してるかもしれないですけど。俺ね、あれなんだよね。英語、無理無理。わかんねえよ。だからさ、なんか、去年とかもさ、その僕世界大会は毎年だいたい2、3、まあ、ここ 2、3年は見てるんですけど、ほらだいたい言語がさもうあれじゃんね、まあさ、まあ、基本的に英語が一番多い出るようになんか抜きこうたくさん映像としてはねポケモンが多いけどさ、もうアラビア語とか出たらわかんねえよ、なんでこの糸くずって思うもん。行動でしかわかんないしさ。ちなみにね、皆さんね、ちょっとね、解説だと思ってらっしゃる方、それは大間違いですよ、本当に。無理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 。もう日本語で精一杯だから。
まあですね、始まったかな、そろそろ始まりますか、なんかそろそろ始まりそうですよ。はい、まだルール説明が行われている途中ですね。はい、たださ、ほらなんだっけ、解説というかね、多分そのポケモンを非常にやり込んでらっしゃる方のね視点ではちょっと無理かもしれませんけれどもですね、あんまりバトルしたことないよとかそういう方が、今後そのレーティングバトルとか、まあ、に潜ったりとかね、このね世界大会をきっかけにそういう方が増えたらいいなと思ってます。本当になのでよかったらですね、非常に非常にそのポケモンのバトルの立ち回りとか非常に詳しい方、よかったらコメントで、これはこういうことだよとか教えていただけるとですね、非常に、僕も嬉しいですし、見てくださってる方も楽しめるので、よかったらよろしくお願いいたします。はい、これは割とガチで、いやでも今何が強いの、でもやっぱり目、逆に何が強いと思う、みんなは、みんなはっていうか、まあでも基本的に鉄板決まってるからな、まあガルーダ、まあそうだよね、そうだね、でもギルガルドダブルであんまり最近見なくない、ギルガルド、うん、メガグマグラードすめんダメやはい、映像の方に切り替えいたします。グッズかな、グッズの紹介ですね。あ、注目選手、注目選手、でもね、注目選手はね、おそらく今日は出ないんだよね、その世界大会上位者、ま、毎回出る、入ってくるような方々って、あ、皆さん、本日ですね、まあ、この大会の限定グッズがですね、視聴者プレゼントされますので、ぜひよかったら最後までですか、最後の方ですか、あ、最終日、3日目、ごめん、今日関係なかった、今日関係なかった、3日目、3日目にですね、グッズの視聴者プレゼントの抽選がございますので、よかったら3日目を見てくださいね、まあそうだね、今日の最皆さん、今日はですね、北野さんという今回プロデューサーで全てのことをやってくださっている方がですね、自腹で買ったポケモングッズを視聴者プレゼントしますということになりましたので、結構買ってましたよね、5000円分ぐらい、あれ5000円分ぐらい買われてました、あれなんか結構グッズ、これから買うとおっしゃってますあ、ボス、あ、ポケモングッズが売り切れてたらボストングッズに変わるとのことですそう、めっちゃ多いですよねで、ボストンのシェラトンホテルっていうところに泊まってるんですけど、もうやばいよ、ロビーとかもうね、
バーみたいなところがあるんですけど、バーでこう陣取ってみんなでポケモンカードやったり TCG やったりとかで、もう座ってなんかこんな横になりながらポケモンガーってこうやって、お前場所選ばねえなと思って、本当すごいよ。さすがにね、僕もね、あれに割って入れる勇気はなかったですね。もう俺はあの部屋に戻ってちょっと卵孵化させたりしてました、僕は。Fighting flying on a physically trained whale lord. Probably does like 7 HP. No, it's got to be great. But it totally worth it though, right? Oh, it's so worth it. Tell me that's not worth it. I'm sure that's fantastic. No, it's going to be great. I know we got some matches coming up here in a little bit. That's going to be pretty cool. But with matches coming up, I think we got a big old schedule. Yeah, we have Friday's schedule, a stream schedule all laid out for you guys. So we can actually pull it up so you guys can take a look at it. あのね、P&D コメントは今日は全スルーするんで。That's right. What's in the now? Let's take a look at what's in the now, John. All right, guys. Friday's schedule. You can see that. Yeah, I can totally see it right there. Yeah, sure. Well, we kick things off at 9 a.m. obviously with the. ちょっと待ってくださいね。ちょっと今Wait, when did that happen? It's 9:30. 会場の方でちょっと動きが徐々にあるんで、はい。9時半からですね。スタートが。でも始まってるじゃん。Round one.あ、始まったかな。じゃあ、価格の説明を、今会場ではね、同時並行的にいろんなテーブルでいろんな予選が行われてます。今日は当日予選なんで、で、画面に出すのは基本、メインステージで行われている予選、はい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 、で今はこのメインステージの予選の準備中です。はい、はい、多分10時ぐらいですかね。そしたらメインステージ始まりそうなのは、マジ何言ってるか分かんねえんだよな、びっくりするぐらいに。今ね、こっちの時間でね、朝のね、9時37分です。はい。もうね、起きたてほやほや、起きたてほやほや。今日はね、6時起き。朝ごはん食べてないんだよね、今日。そう。でもちょいちょいさ、やっぱなんかこう体の方はね、なんか時差ボケとかないんですけど、頭の時差ボケがあるんですよね。食ってないアピールやめろ。中学生かよ。中学生ってそれやんの普通に。まあ、大会自体はそうだね。で、日本時間は今何時だ、10時半ぐらい。ちょっと待って、10時40分ぐらいですか。13時間差か。はい、まあ、なのでですね、っていうか結構ですね、何を喋ればいいかというかですね、まあ、正直わかんないんだよな。一人だしさ、話し相手いないしさ、びっくりしてんだよね。で、そっち花金でしょ、花金でしょ、いいよな、いいよなっつって。で、そっちの時間でですね、この放送が朝の7時ぐらいまで、あるので、まあ、まあ、うん、まあ、多分眠たくなるよね。
はい。で今日は、まあまあ、さっきも言いましたけど当日予選なのでまあなんというかですが、まあ、気楽にというか、まあ、ポケモン本気でレート、まあ、日々、まあ、潜ってらっしゃる方だったらまあなんというか明日でいいかなと思う方もいらっしゃるかもしれませんけれども、まあ、どんなのが流行ってるのかとかいや大したレベルの戦いが見れないとかじゃなくて大したレベルなんですよ。大したレベルかもしれないけど多分理解できちゃうわけじゃないですか。大体が分かんないですけどたまに数試合に1回ぐらいじゃないとなんかね。ポケモンの思い出語る？俺さ初めてやったのさブルーなんだよね。で小学いくつだったあれ小学校1年生か保育園の時に初めてそのゲームボーイの一番でかいやつなんかであれをブルーってさ例えば金銀だったらさ金銀スイ君のやつの前なんだったっけクリスタルだったっけ金銀あクリスタルみたいなちょっと違うんだよねダイヤモンドパールでプラチナみたいなプラチナ的なやつだからブルーってさなんかコロコロとかかなんかでローソンかなんかで申し込んで買ったのをねすごく覚えてる、うん、でなんかこうレッドとブルー あれってさレッドグリーンでしか出ないポケモンって大体互換性があったけどさブルーって割とこうなんか大体出ないみたいなバージョンで悲しみにくれたのはあったなねあるよねいやごっちゃっていうか迫害されてるというかなんていうかうんそういうのがあったでピカバー出てピカバーっていうねピカチュウバージョンピカバーって言ってたんだけど僕はピカバーねピカバーはねはかどるあれは波乗りピカチュウの波乗りゲームみたいなのがあったりとかしてそれで遊んだりとかあとねピカバーだけで人影不思議だねゼニガメ一周で全部集まるからさあれはねなんだこれはただちょっと若干四天王が強くなってて若干っていうかあれ使ってくる技がねもうかなんか俺マジでみたいなガチやんみたいな技構成になっててまあでも勝てるっちゃ勝てるけどあ、マジですか？はい。はい。会場の様子をカメラで伝えてみる？はい。じゃあ会場行きますか。え、もうこれ動けるんですか、僕。あ、動かせるカメラがあるみたいです。いや、これ僕視点、あ、まあ割と僕視点かな。今年は誘導なんて毎年この人だよ。スタッフ一人でやってるんだよ。一人スタッフ一人。少々お待ちください。そう、二人で来てるんですよ。俺ね、ダイヤモンドパールだったらダイヤモンドやりました。で、パールは弟かな。
が勝って、で、プラチナはね、声は聞こえてるのかな、俺。声聞こえ、ちょっと真っ暗になっちゃったと思うんですけど。あ、声聞こえます？あ、聞こえ、声は聞こえるんだ。ラジオ放送になっちゃってるんだね。ね、ブラックツーホワイトツーとか、まあ、ブラックホワイトはね、両方買った。ブラックホワイトからかな、いや、その前か、ハートゴールド、ソウルシルバーからは、今住んでる家に全部あるかな。ハートゴールド、ソウルシルバー、BW、BW2、XY、で、オメガレビア、アルバサファイアかな、うん、両方ありますね。あのね、俺ね、ポッケンの話する？俺 Wii U 持ってねえんだよ。だから Wii U 買うから始めるわ。でもさ、あれじゃない？みんな買う、分かった分かった、買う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 。だって俺もうスマブラとかさ、そういう別なんか任天堂のゲームさ、もう友達ん家でさやってさ。ボコボコにされて悔しくてさ、もういいやーとか思って。なんか悔しくてさ、まあでもそれだったら変えようって話なんだけど、強くなるように頑張るよ。次ってまたリメイクとか、もうそういう情報出てるんですか？どういうのがリメイクしたら嬉しいですか？ちょっと待って、俺コメントがちょっと待って、買う、すごいコメントのね、ロム、あの、ちょっとごめんね、コメントに追いつく。あ、ちょっとテストで、会場の方ちょっと動いてみたいと思うので、ちょっと、もしかすると不備があるかもしれませんが、ご意見あ、マイク外していいよ。うん、これでね、ライトオフ、ライト消えた？あ、消えた。コスケさん、マイクに向かって喋ってもらっていいですか？マイクに向かって、どれですか、マイクって、これ、このカメラのマイク。あ、皆さん、コスケ君の声聞こえますでしょうか？どうでしょうか。おはよう。小さい、ちょっと待ってください。音量を少し上げます。会場移しましょうか。そう、会場移してましょうか。僕が持って移動とかすれば、なんか声このくらいでどうですか？この距離で。ちょっとごめんなさい、ちょっと一瞬バン、これがカメラだったらやばいことに。もうちょいでかくすれば、このくらいだったら大丈夫。オッケーですね。いい感じ。これでじゃあちょっと会場を練り歩いて、はい、練り歩いてきます。これって超自由ですか？ワイヤレス。あのね、柱が巻いてある、はい、柱に何か巻かれてるのあるじゃん、はい、あそこら辺までは
あまり離れすぎるとアウトってことですね。じゃあ行きましょう。ですね、ここかな、ここは TCG かなの少年少女、ちびっこが、世界のちびっこが集って戦いをですね、今準備中かな。柱になんか巻いてあるとこっていうのは多分この辺ぐらいにしておかないとね、あれなんだよね、もう一瞬でプツっていったりする可能性あるんだよね。しかもさ、俺コメント見れてないからごめん、みんなの要望な、要望じゃない、要望わかんねえ。大体わかるんだけどさ、美人映せよみたいな、そういう系。でもね、やっぱ女性もね、女性もまあ、うん、そうだね、うん。あ、メインステージの方行きましょうか。行こうというか、どういう感じなのか、メインステージが。はい、これがメインステージでーす。ちょっとアップにしてみまーすか。今準備中ですね。こういう感じになってますメインステージは。で、でっかいピカチュウがねぶら下がってて、この角度で見たらなんかただの黄色い物体にしか見えないな、ごめん。レッドカーペットなんだよね。はい、なんかもうこんな感じでもう人が、あ、女性も結構いらっしゃいますね。はい、で、ボストンの街ってやっぱ灯台とかこういうの有名なので、こういうねピカチュウがやんちゃな海賊ごっこしてたりしてるわけですね。で、この会場なんですけど、上ってね、お客さんが見れるようになってるんですよ。多分今日は使わないと思うんですけど、今日はっていうのは今回、いい角度のピカチュウ取れた、いい仕事した俺、OK。ちょっとブースの方に戻りたいなと思います。ちょっとなんかまた移動するときあったら、ご要望を聞いて移動したいなと思いますので、よかったら皆さんコメントをください。切り替わりました？切り替わってない。勝ったよ、もう。
やちょっとコメントを見ます。ちょっとごめんなさいね。あね、パスキン兄ちゃんねいなかったわ、あんまり。日本のあのね、日本人だと思ってね話しかけたらね、マジでねトラップだったりするから、本当だからちょっと一旦ね、もうちょっとしたらというかいつになるかわかんないんですけど、日本の選手の方もねいらっしゃってるので、来ていただけるので、まあそうだよね、日本のプレイヤーさんとかの話聞きたいですよね。てか実際俺も聞きたいし、はい、大丈夫かな。あ、はい、大丈夫かな。はい、ですね、まだバトルの方は始まりそうにはないですね。はい、当日予選に参加される、日本のプレイヤーさんはだいたい30人かな。ダブルバトルと、まあ、多分 TCG のもあるんで、それ合算しての人数かわからないんですけれども、とりあえず30名ぐらいの方が当日予選に、挑戦されるとの、ことでした。はい、なので、まあ、その、まあ、その予選で日本のプレイヤーさんのね、画面が出るかどうかはちょっとよくわからないんですけれども、出たらテンションを上げて応援しましょうね。ちょっとごめんなさいね、ちょっと引っかかってんだよな、すげえ。本場のスタバはね、あんま変わんないっすよ、味は。はい、あ、OK です。美味しい食べ物はね、てか俺ハズレまだ引いてないんだよね、一回も。ハズレは一個も引いてないね。ただバーキンに行った時にアルティメットベーコンチーズバーガーっていうのを頼んだんですよ。アルティメットね、なかなか商品にアルティメットついてるのってないんですけど、こりゃすげえだろうと頼んでみたらですね、で北野さんはねその時にまあね、テンプレというかスタンダードにワッパーを頼まれたんですよ。したら出てきたのがですね、なんとワッパーよりも小さいアルティメットなベーコンがですね、なんとこんだけの本当にすっぺらいベーコンが2枚乗ってる、なんとねアルティメットのバーガーが出てきてですね、いやマジだよ、マジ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 で、値段もねそれはねワッパーより高いよ、アルティメットついてるぐらいだから。で美味しかったの普通に。それ聞いたからってチャンネルだろ、チャンネルの連中だろ、マジで。でこれチャンネルじゃねえから。で結論なんだけど、ワッパーがコスパ最高だっていうのは分かった。
本当にみんなも日本アメリカ行ったらワッパー食べた方がいいよ、うん、ワッパーにした方がいいよ本当に。あとはね、そのチェーン店以外のハンバーガーも昨日食べに行ったんですけれど、やっぱりその焼き加減を注文できたりとかできてですね、なんて言えばいいんだろう、めちゃうまでした。で、結構大味じゃあまあ大味なところが多いんですけども、そういうなんかそういうハンバーガーはなんか大味っていうイメージではなかったですね。普通に、はい、おお、これ会場限定 T シャツ。これね、後ろにね、参加国が書いてありますね。ツアー T シャツみたいになってるのかな。アルゼンチーナ、オーストラリア、ベルギー、まあ、いくつあんだこれ。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17,18,19,20,21,22,23,24,25,26,27,28,29,30,31,32,33,34,35,36,37,38カ国？38カ国ぐらい。昨日に20、約30カ国って言ってたじゃないですか。38カ国だって。で、日本はね、真ん中のイタリアの次、イタリーの横、ジャパン、コリア、マレーシアっていう順番のところに書いてあります、ジャパンって。これ来ていい感じですか。来た方がいい、来た方がいいっていうか、どっかで休憩入った時とかでいいですかね。俺がさ、来た後の使用済み T シャツプレゼントしてやろうか。ポケモンさんからプレゼントもいただいております。ポケモン持ってきてるよ、オメガレビアルファサファイア。たださすがにホテルの部屋に置いてるからさ。まずはなんすか。あ、はい、これ視聴者プレゼントです。そうだね、この会場限定の大会マスコットキャラクター。このね、ボストンは歴史のある街なんで、アメリカにとっての歴史のある格好をしてるんだね、きっと。そうですね、ボストンは社会事件とかね、うん、歴史との戦いとか、アメリカの、歴史的にも非常に意味のあるような、ことが起きている場所なので。はい、で、次がキーホルダー。はい、キーホルダーです。デザインは同じですね。デザインは同じっていうか、なんていうか、格好はこの望遠鏡というか、なんていうか、この先にピカチュウの目が。見えるかな。で、後ろはこういうオメガルビアルバサファイアのね、キャラクターですね。はい、で、じゃあキーホルダーと、あともう一つあるんだ。もう一つありますか。じゃじゃーん、なんすかこれ。これはね、多分
カードゲームをするときのプレイマット。マットだ。これも会場限定。裏にそのプレイマットの絵柄が書いてある。こんな。これね、会場じゃないと買えないんで、かなりレアじゃないんですかね。はい、超レアだと思います。てか会場でもみんな買えるわけじゃないからね。そう、あっという間にね、売り切れちゃうんすよ、この会場限定のやつは。はい、これを各3名様にプレゼントします、はい、これを各3名様にプレゼントします。はい、だから9名ですね。今日、これ最終日です。最終日、これの抽選は最終日の。抽選は最終日です。今日はこれから北野さんが、買い出しに行きます。調達しに行くので、ご要望とかあったら今のうちに北野さんにお伝えしていただければいいかななんて。あ、プレイマット、プレイマット、 T シャツ、プレイマット、 T シャツとプレイマットの人気が高いですね。じゃあ分かりました。じゃあ僕からもじゃあ少しお金出しますか。じゃあこれで何かお願いします。プレイマットいくらぐらいですか。1つ20ドル前後。いやいや、じゃあ20、そうですか。じゃあまあとりあえずお願いします。すいません、後で。まあ、ラインナップとはちょっと違うもの。でも T シャツとかはちょっと欲しいでしょうね、みんなね、うん、そうなんだよね。円安になっちゃってさ、1ドル127円なんだの今。127円、超辛いの。そうですね、今124円。俺ちょっと日本帰ったら、俺これドル換金したら安くなってんじゃねえかよ。嘘だろ、120、なんでこの一瞬で 1.5 円も安くなるの。マジ、130円ぐらいになっとけよ。つらいぞ、やめろよ。まあそうだね、手数料もあるからね、結局ねあんま関係ないんだよね。まあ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 、まあなんか買って帰るよ。で逆にさ、聞きたいんだけどさ、ボストンに行ったらこれは買って、これがいいよみたいなのないの？みんな行ったことある人。カニ？キングラー？それあれでしょ？ロブスターの話してる？アメリカザリガニの究極進化系じゃないけど、メガ進化したあれを言ってる？ハンバーガー、グリーンモンスター。グリーンモンスター買えねえだろ。美味しかったっすよ、めっちゃ。ロブスター、グリーンモンスターと、ウルハラのサイン。いやー、もうあの人喧嘩怪我してるからね。いいもん食べさせていただいててですね。あ、始まった。これもうここからやっと皆さんプレイを始まりましたね。日本人、